はい、旅に出ようよの梅チャンネルです。メイクローンからバンコクに列車で移動してたんですけど、途中川があるので鉄橋がなくて、終点ということで一旦降りまして、これから何という街かわからないんですけど川に向かってます。そこに船があるみたいで、船で対岸に渡って、そこから先にもう一つ、もう一度列車があるみたいで、それに乗ってバンコクに向かいます。その途中の川の手前の街を歩いています。なんででしょうか。どこにそんな人がいる。あれは中学生ぐらいでしょうか。はい、こちらでは有名なやつなんでしょうね。この町ではヤンキーで通ってるんじゃないんでしょうか。バイクでぶっ飛ばしてましたと。交換はしたことはない。またそんな話を。これ船から降りてきてるんだ、バイク。これ今着いたばっかりかもしれない。うん、この先が船着き場みたいですね。学生が多分船でこちらに渡って来てるような感じがします。学校から帰ってきてるところでしょうか。バイクもいっぱいですね。若者が多いです。でも俺乗ってる人は電車に乗ってるのが多いんですよ。他チケットは この船かな。これで渡るみたいです。はい、この船に乗って海岸に渡りたいと思います。バイク軍団がいっぱい乗ってます。川なんですけど海が近いんでしょうか。なんかすごいでかい漁船みたいなのがいっぱい止まってます。あれやね、横から乗ってきてそのまま進行方向に向かって降りていくんやね。はい、もう出発します。海岸の町にもうすぐ近くなんですけど出発しました。
間で降りてもう一度駅に向かってバンコク行きの列車に乗ります。旅に出ようよの梅チャンネルです。今タイの、とある町のとある町というかマハチャイというですね初めて来た町にいます。まあ、バンコクから離れて地方の町になるんですけど、まあ、市場ですかね、多分ここが中心じゃないかと思います。その中心部を今散歩してます。カニだ。この地方の町の市場の雰囲気がいいですね。いつも行くんですけど、まあ、匂いはちょっときついんですけど、マハチャイ？マハチャイという町ですね。この先に駅があるみたいで、そこから列車に乗って再びバンコクに向かいたいと思います。バンコクに向かってたんですけど、途中橋じゃなくて川がありまして、鉄橋がないために一回降りて今船で対岸に渡って、再び駅の方に向かってます。これ駅？あ、駅がありました。マハチャイステーション。ここから再び列車に乗ってバンコクに向かいたいと思います。